皆さん、あっぱれよさこい連、やと申します。本日ね、ステージ最後の演舞を飾らせていただくということで、今日、久しぶりに今日、暖かくないですか？ね、なんかこう、最近すごく急にぐっと寒くなって、ね、インフルエンザとかも流行って、ちょっとね、外に出づらいよなんていう人も、中にはいたかと思うんですけども、せっかく今日は、天気で、すごく暖かいので、そこにもうちょっと我々円屋の熱を皆さんにお届けできればなと思っております。まずはですね、いわゆる伝統的なよさこいの踊りですね、南中ソーラン、まず踊らせていただきます。チームの中でもね、精鋭でかなり厳しい踊りになってますので、皆さんの声援が踊り子の元気になりますので、ぜひ、手拍子よろしくお願いします。それではいきます。構え。はい、ということで2曲目、南中ソーランを出させていただきました。ありがとうございました。